日本の焼きおにぎりおにぎりはツインジセキマラサキシキブサンカラメモをかきましたその時日本でおにぎりと言いませんでも本ンと,と言います昔はシワイコサアロおにぎりをもっておきます それから鎌らのときおにぎりはクイスメを<い>といいます。そして江戸のときまたおにぎりといいます。今おにぎりは焼きおにぎりにもなります。油ご り方、1番、米を炊いてそしてさらにご飯を下がりしておきます。2>, 2番、タレをしましょう。醤油とみりんとごま、フラワー、ミックスをします。3番、冷たいご飯はタレと一緒にミックスをして。だから、手でおにぎりお願いします。からでできます。

それから、火を吹きかけて、火の上に焼きます。それでカーチを焼きます。カーチは旅する人のベアローと、見ますくり人のベアローです。カーチは一日冷蔵庫に入れなくて、はいけます。三ヶ月にもカーチ祭りがあります。 最後、もち込め、ほほ、ほほなすミルク、塩、はまこ、ソース、こしょう。作り方、あ赤もち米とほほなすミルクをみッすして、ま丸くしてください。たまこと、こしょうをみッすしておきます。これは春です。 準備したもち米はひに焼きます。3分くらい。ちょっとかたくて、食べるとミックスして。またもう一度焼いてください。もし、のとはばは、最後、くなったもう終わります。